新しい iPhone14Pro ってどんなスマホ？本体デザインは iPhone13 とほとんど変わりません。カラーはスペースブラック、シルバー、ゴールド、そして新色のディープパープル。ブラックは以前よりも暗くなっていてかっこいいです。それからダイナミックアイロンという新機能がつきました。例えば着信したとき、音楽を流しているとき、Face ID をしているときなど、ここからふわっとメニューが広がります。長押しをすると簡単な操作も可能です。特に目障りでもなく16対9の動画を見ているときは隠れますし、ただめちゃくちゃ便利というわけでもないので割とすぐ普通に感じますね。ちなみにここを触りまくるとフロントカメラが汚れちゃうのでご注意を。 iPhone 14 Pro は常時点灯ディスプレイに対応しました。スリープ状態でも画面が消えません。机に置いているときとか時計やウィジェットがパッと見れて便利。ちなみにバッテリーの消費は30分で 1% くらいでした。1日16時間使うとしたら最大 32% 食う計算になるからちょっとためらいますね。カメラはいろいろアップグレードされています。メインセンサーの画素数が7年ぶりにアップしていてなんと4倍に。めちゃくちゃアップしてもくっきりなままの写真が撮れます。ただし1枚の写真が 75MB とクソデカファイルになるのでご注意。マクロ 0.5 倍広角、標準2倍のクロップズーム、3倍の望遠ズームの5つの倍率で撮れるようになっています。新しい2倍ズームは最も撮影しやすいと言われている 50mm の画角に近いので人も食べ物もすっごく撮りやすい。かなり好きです。あと動画にはアクションモードが追加されています。それから暗いところを撮るのも上手になっています。標準と 0.5 倍広角のセンサーが大きくなって画像処理も進化したことで前モデルよりもくっきりめに撮れます。そして中にあるチップは A16 Bionic になりました。処理能力の違いは正直わかりません。でもディスプレイの常時点灯とカメラの画像処理はこのチップが可能にしてくれてるんです。縁の下の力持ち。ということで iPhone 14 Pro がどういうスマホかっていうと、もうその名の通りプロ向けのスマホですね。最近はフォトグラファーとかビデオグラファーも iPhone をサブカメラとして使ってるじゃないですか。僕はプロじゃないしこれはいらないかなと思ったんですけど、そんな僕こそ使うべきスマホでした。これがあることによっていい感じのもの撮れちゃうんですよ。プロじゃない人もこれがあることによっていいものが撮れてしまう。端的に言うと自分にできないことをお金で解決できる、そんなスマホです。どれだか辛いね。